何用じゃ。誕生いたしました。炎の歌、敵の視界には入りませぬ。殿、それは縁起の悪い場所です。いつでもしばしの辛抱で敵は落ちる。これでおしまい。どうぞ、まこと誉れ高きことかな。我が一族のために、我が魂も血に飢えておりますぞ。敵陣を包囲しろ。誕生いたしました。武士の本懐を遂げよう。しばしの辛抱で敵は落ちる。武士の本懐を遂げよう。この合戦の模様が語られ、我らの手柄が歌に詠まれるとき、徳川の名を輝かしめん。後世に我らへの尊敬と威風を伝えるのじゃ。体を張って敵を撃て。ここが我が軍の生命線。ここを破られたら勝利への希望は絶たれる。今日の敵は武士の誇りのかけらもない奴らだ。野心生まれで蔑まれながら死ぬ。奴らの腐った屍は恥という名の棺桶で葬られる。ここは実にすごいよのう。大屋島広しといえど、これにかなう城はないじゃろう。我が軍の力が加わらば、その凄さが増すというものじゃ。よいか、我らは今日の徳川軍の勇姿を100年先まで語り継ぐであろう。子孫のためにも面白い話を残してやろうではないか。
Unser General ist in ernster Gefahr, mein Lord. Ich grüße den Tod, doch verspüre ich keine Furcht. Meine Seele schläft in Frieden.